ボブとブーブーやってくれるかい。ボブとブーブー Yes we can。 スケン、マック、ディジー、ローリー、ロフティー、ウェディ、もうやってきて。ボブとその仲間が今日も現場に急行だ。ボブとブーブーやってくれるかい。ボブとブーブー Yes we can。 キルちゃん、ラビスにスパッ、そうさみんなは友達。ボブとブーブーやってくれるかい。ボブとブーブー Yes we can。 バーッバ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 ッ。ひどいな、ここの床板完全に腐ってますよ。フォザーギルさん、この上を歩かなくてよかったです。よかった。そうかね、そんなにひどいのかね。ええ、進んでますね。床が水に濡れるでしょ。それをちゃんと乾かさないとそこから腐るんです。このままにしておくと家中に広がりますよ。それは困った。他は大丈夫かな。どうやら階段のところまで広がっているようです。本当に？見た目は平気そうだが。あらら、大丈夫、ちゃんと直せますよ。でも匂いのきつい薬品を撒くんです。アレルギーには。いや、良くないだろうな。良くないだろうな。オウムのヘイミッシュにも良くないと思いますから、一日だけ家を開けてください。あ、それじゃあ姉の家を訪ねよう。だがヘイミッシュは連れていけない。こいつがいたずらするって。嫌がるんでしゅ、嫌がるんでしゅ。そうですか、誰か預かってくれるか私も聞いてみますよ。じゃあまず腐った板を片付けないと。スキップを呼んできます。いや、よろしくボブ、また後で。また後で。というわけなんだ、ヘイミッシュを誰かに預けないと。悪いがうちは無理だな。ねえパパ、今日は資材がまとめて届くから忙しいんだ。パパ、え、無理、何か言ったか。言ったよ、ヘイミッシュを預かろうよ。忙しいから無理だ。ちゃんと面倒見る。ああ、そういいだろ、ただし仕事の邪魔はするなよ。やったー、パパって最高。それよりスキップはいるよ。スキップ、タタタタン、え、準備 OK だよ。さて、道具を用意してこないと。じゃあまた JJ。 ああ、カゴをここに下ろして。 OK モリー。実はいいニュースがあるんだ、ヘイミッシュはうちで預かるよ。モリー、本当かい。ああ、そりゃ、よし、とてもありがたい、ヘイミッシュを連れてくれ。こんにちは、ボブ。こんにちは、ウェンディ。はい。フォザーギルさんは中だよ、ヘイミッシュのところ。おいで、ヘイミッシュ。よし、ジェジェの家に行くんだ。行くんだ。お邪魔します。あれれ、困ったよ、カゴに入ろうとしない。よし、ちょっとやらせて。鳥カゴをここに置いてくれる？よし、下がってて。大成功だね。本当に、頭がいい。ではあとは頼むよ。じゃな、ヘイミッシュ。じゃな、ヘイミッシュ。ちゃんと面倒見るから心配しなくていいよ。床板もきれいに仕上げておきます。みんな頼んだよ。やる気はあるかい？もちろんさ。よし、トリックス、これはみんなそっちに片付けてくれ。オッケー、ジェイジェイ。ただいま、パパ。トリックス、おかえり、モリー。これここでいいの、ジェイジェイ？ああ、そうだ、トリックス、ちょい左、ちょい右。遅くなってごめんね、ヘイミッシュがなかなかカゴに入らなくて。ちょい左。なんだって？気をつけろ、トリックス。だってジェイジェイ、ちょい左って言ったから。言ってないぞ。ちょい右。犯人は君か。よいしょっと。どんな調子だい？順調順調。次は薬品を床に撒くんだ。持ってきたよ。これを使えばホザーギルさんちの床は腐らなくなるの、ボブ。そう、そういうことさ。でもちょっと匂いがきついから、作業するときはマスクをしなきゃならない。JJ にゴミを取りに来てって電話しておくわ。
助かるよ、ウェンディ。ヘイミッシュはここにいるのが安全だな。悪気はなかったんだ。オウムだから仕方ないよ。仕方ないよ。はい、もしもし、ジェジェです。こんにちは、ウェンディよ。ああ、すまん、もっと大きい声で。ジェイジェイ、ウェンディよ。ゴミがいっぱいだから取りに来て。わかった、ウェンディ。すぐモリーをそっちに行かせる。じゃあ誰からだった？ウェンディだ。すぐスキップ。そう、外で話そう。ここならいい。ヘイミッシュは何を騒いでる？お腹が空いているのかも。餌をあげてくる。お前はゴミ捨てを頼む。餌は俺がやろう。うん、わかった。行こう、スキップ。オーケー。すぐ戻るからな。大丈夫だよ、一人で全部できるもん。こんなの簡単だよ。よっ、ほい、しょっと。餌ね、餌、餌、あー、終わった。これだ、ご飯の時間だぞ。ヘイミッシュ！あ、あー、しまった！ちょい左、ちょい右。気をつけろ、トリックス！だって？あー！トリックス！どうした？上からパレットが落ちてきたんだ。でも、ヘイミッシュが気をつけろって言ってくれたから助かったよ。偉いな、お前。偉いな、お前！気をつけろ、トリックス！うわ、どうしたのそれ。おかえり、モリー。事故があったんだ。でもヘイミッシュが助けてくれたのね、ジェジェ。ああ、そうとも。本当に賢いオウムだな、ヘイミッシュ。本当に賢いオウムだ。これで床終わったわよ。階段の手すりも終わった。じゃあみんなに知らせよ。あ、出るよ。ヘイミッシュ、ほら、JJ のお店ですって言ってごらん。本当に賢いオウムだ。ボブだったよ、ヘイミッシュを連れてきてって。ああ、そうか、仕方がないな。楽しかったかい、ヘイミッシュ？俺は結構楽しかったよ。よし、鳥かごに入るんだ。入るんだ。フォザーギルさんの言うことは聞かないのに。きっと好きなんだよ、パパを。好き好き、パパ。俺のことをパパって。本当にどうもありがとう。みんな、新築みたいにピカピカだよ。どういたしまして、フォザーギルさん。そう、いいんだよ、チームワークの力です。今気がついたんですけど、フォザーギルさん、さっきから一度もくしゃみをしていませんよね。そうなんだ。姉の家に行くとなぜか具合が良くてね。ヘイミッシュを連れてきたよ。ああ、ありがとう、モーリー。おかえり。おうわー、すごいくしゃみ。やっぱりダメみたいですね。なぜか急にまた鼻が出てきた。まあ大変。でもこれでアレルギーの原因がはっきりしましたね。ヘイミッシュですよ。私もそう思うよ、ウェンディ。アレルギーって何？この場合、ヘイミッシュが近くにいるとフォザーギルさんは鼻水が止まらなくなる。それじゃあヘイミッシュとは一緒に住めないってこと？確かにそうだな。そういうことになる。新しい家を見つけてやらないと。モリー、よかったらもらってくれないか？ヘイミッシュを？本当に？とっても嬉しいよ。でもモリー、ジェイジェイがいいって言うかしら。パパはこの子大好きなの。大好き。おやすみ、スキップ。おやすみ、トリックス。おやすみ、ヘイミッシュ。おやすみなさい。おやすみ。おやすみ、パパ。おやすみ、モリー。おやすみ、モリー。おやすみ、パパ。おやすみ、スキップ。おやすみ、ヘイミッシュ。おやすみ、ヘイミッシュ。よし、トリックス、これはみんなそっちに片付けてくれ。オッケー、ジェジェ。ただいま、パパ。トリックス、おかえり、モリー。これここでいいの、ジェジェ？ああ、そうだ、トリックス、ちょい左、ちょい右。遅くなってごめんね。ヘイミッシュがなかなかカゴに入らなくて。ちょい左。なんだって？気をつけろ、トリックス。だってジェイジェイ、ちょい左って言ったから。言ってないぞ。
ちょい右。犯人は君か。よいしょっと。どんな調子だい？順調順調。次は薬品を床に撒くんだ。持ってきたよ。これを使えばホザーギルさん家の床は腐らなくなるの、ボブ。そう、そういうことさ。でもちょっと匂いがきついから作業するときはマスクをしなきゃならない。 JJ にゴミを取りに来てって電話しておくわ。助かるよ、ウェンディ。ヘイミッシュはここにいるのが安全だな。悪気はなかったんだ。オウムだから仕方ないよ。仕方ないよ。はい、もしもし、 JJ です。こんにちは、ウェンディよ。あー、すまん、もっと大きい声で。 JJ、ウェンディよ。ゴミがいっぱいだから取りに来て。わかった、ウェンディ。すぐモリーをそっちに行かせる。じゃあ誰からだった？ウェンディだ。すぐスキップ。そう、外で話そう。ここならいい。ヘイミッシュは何を騒いでる？お腹が空いているのかも。餌をあげてくる。お前はゴミ捨てを頼む。餌は俺がやろう。うん、わかった。行こう、スキップ。オーケー。すぐ戻るからな。大丈夫だよ、一人で全部できるもん。こんなの簡単だよ。よっ、ほい、しょっと。餌ね、餌、餌、あー、終わった。これだ、ご飯の時間だぞ。ヘイミッシュ。あ、あー、しまった。ちょい左、ちょい右。気をつけろ、トリックス。トリックス、どうした。上からパレットが落ちてきたんだ。でもヘイミッシュが気をつけろって言ってくれたから助かったよ。えらいな、お前。気をつけろ、トリックス。うわ、どうしたのそれ。おかえり、モリー。事故があったんだ。でもヘイミッシュが助けてくれたのね、ジェイジェイ。あ、ボブとブーブーやってくれるかい。ボブとブーブー、 Yes we can。 スキップ、マック、ディジー、ローリー、ひどいな。ここの床板完全に腐ってますよ、フォザーギルさん。この上を歩かなくてよかったです。よかった。そうかね、そんなにひどいのかね。ええ、進んでますね。床が水に濡れるでしょ。それをちゃんと乾かさないとそこから腐るんです。このままにしておくと家中に広がりますよ。それは困った。他は大丈夫かな。どうやら階段。カゴをここに下ろして。オッケー、モリー。実はいいニュースがあるんだ。ヘイミッシュはうちで預かるよ。モリー、本当かい？ああ、そりゃ、よし、とてもありがたい。ヘイミッシュを連れてくれ。こんにちは、ボブ。こんにちは、ウェンディ。はい。フォザーギルさんは中だよ、ヘイミッシュのところ。おいで、ヘイミッシュ。よし、ジェジェの家に行くんだ。行くんだ。お邪魔します。あれれ、うわ、困ったよ。カゴに入ろうとしない。よし、ちょっとやらせて。鳥かごをここに置いてくれる？よし、下がってて。よし、大成功だね。本当に頭がいい。ではあとは頼むよ。じゃな、ヘイミッシュ。じゃな、ヘイミッシュ。ちゃんと面倒見るから心配しなくていいよ。床板もきれいに仕上げておきます。みんな頼んだよ。やる気はあるかい？もちろんさ。
のところまで広がっているようです。本当に？見た目は平気そうだが、あらら。大丈夫、ちゃんと治せますよ。でも匂いのきつい薬品をまくんです。アレルギーには良くないだろうな。良くないだろうな。オウムのヘイミッシュにも良くないと思いますから、一日だけ家を開けてください。ああ、それじゃあ姉の家を訪ねよう。だがヘイミッシュは連れて行けない。こいつがいたずらするって。嫌がるんでしゅ、嫌がるんでしゅ。そうですか、誰か預かってくれるか私も聞いてみますよ。じゃあまず腐った板を片付けないと。スキップを呼んできます。いや、よろしくボブ、また後で。また後で。というわけなんだ。ヘイミッシュを誰かに預けないと。悪いがうちは無理だな。ねえパパ、今日は資材がまとめて届くから忙しいんだ。パパ、え、無理。何か言ったか。言ったよ、ヘイミッシュを預かろうよ。忙しいから無理だ。ちゃんと面倒見る。ああ、そういいだろ、ただし仕事の邪魔はするなよ。やったー、パパって最高。それよりスキップはいるよ。スキップ、トゥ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 。え、ああ、準備 OK だよ。さて、道具を用意してこないと。じゃあまた、JJ。